どうも皆さんこんにちは、カリュウです。はい、ということで今日もやっていきましょう。早稲田大学早川隆久投手でスタープレイヤー第17話でございます。はい、なんかすごく久しぶりですね。ちょっと前回のこともちょっと忘れちゃってるんでね、見ていきましょうか。前回は、7イニングを投げて、5安打7奪三振、そう失点1、そうそうそう失点したんですよね。で、9回まで投げれなかったんですよ。そうだそうだ、思い出した思い出した。で、今日はですね、日本ハム戦です。で、前回アップした動画でも言いましたけど、前回じゃねえや、昨日かアップした動画でも言ったんですが、来年2021年からはこの、ゲーム実況の方は土曜日と日曜日にアップする予定ですので、よろしくお願いします。はい、では、早速ね、日本ハム戦やっていきたいと思います。ただいま15連勝中でございます。で、チームは首位と 2.5 ゲーム差の3位につけております。では、やっていきましょう。よく晴れた天気になりました。楽天生命パーク宮城です。パシフィックリーグ公式戦、東北楽天ゴールデンイーグルス対北海道日本ハムファイターズの15回戦で、はい、では、1回の表のピッチングやっていきましょう。あ、そうだ、今日の目標、とりあえず勝つやっていきます。まずはイーグルスの先発早川、楽天生命パーク宮城のマウンドに上がります。チームに勢いをつけることができるんでしょうか。西さん、まずはどちらのチームが先制点を取るのか、ここ注目ですよね。そうなんですよね、まあ、どうやって突破口を開くのかっていうのは、まあ、楽しみに見たいと思いますね。そうですね、そのあたりがどういうきっかけで生まれてくるのか注目していきましょう。アウトコースへのカーブはボールです。ファウルになります。変化球で空振りを取ります。まず一つアウトを取りました。バッターは2番に入っている近藤。早川、まずは先頭バッターを三振に仕留めています。先発ピッチャー早川、そしてキャッチャーは太田。このバッテリーをファイターズ打線がどう攻略していくか。これはバット出ず三振です。バッターは3番太田。ツーアウトランナーありません。今日の先発ピッチャーは早川、ここまで15勝をマークしています。ご紹介しているように負けを知りません。小宮山さん、それにしても調子がいいですよね。そうですね、とにかく安心して見てられますからね。そうですよね。見逃し三振、スリーアウトチェンジ。ご覧いただきましょう、最後は見逃し三振を奪いました。そうですね、際どいところに投げてますよね。はい、1回表のピッチングですが、3者連続三振でスタートです。結構立ち上がりはいいですね。はい、では2回の表のピッチングやっていきましょう。2回に入ります。ファイターズの攻撃、打順は4番中田。昨日のゲームはマルチ安打を記録しています。さて、イーグルスの先発は早川、ここまで15試合に登板して15勝をマークしています。前回の登板は7イニング投げて自責点1、白星を挙げて現在変化球空振り、ワンアウトです。ご覧いただきましょう、最後は三振を奪いました。さて、ここはどういうピッチングになるんでしょうか。まあ、そうですね、目のいいバッターですから不利なカウントにならないようにストライク先行でいきたいですね。なるほど、そうですか。緩いボールできました。いいボールですね。はい、外のストレートがストライク、ワンボールツーストライク。高めのボール、これはどうだ。早川、ワンアウトランナー一塁です。さあ、先ほどのシーンリプレイでご覧いただきましょう。この万波、ここのところ5試合でヒットが1本も出ていませんが、バッティングの調子はどうなんですか。打ちました、取った、2塁を送ります。セカンドフォースアウト、1塁転送はアウト、ダブルプレー。先ほどのプレーです。見事ダブルプレーに仕留めました。ランナー背負って苦しい場面だったんですけど、よく踏ん張りましたね。
はい、2回表のピッチングですけど、ね、中田選手も三振取って4者連続三振まで、奪三振の間に伸ばしましたね、なんですが、5番の渡辺選手に内安打打たれちゃいましたね。もうちょっとあとちょっと送球が早ければ、ね、アウトにできたんですけど、もうしょうがないですね。はい、では、3回の表のピッチングやっていきましょう。あ、そうだ、2回の裏に楽天が先制してます。ではやっていきます。小宮山さん、今日は先発もしっかりゲームを作ってるわけなんですが、いいピッチャーの条件とはズバリ何でしょうか。どうでしょうね。インサイド落ちました。これはどうか。茂木、これで3試合連続安打。ノーアウトランナー1塁です。これが先ほどのプレーになります。ご覧いただきましょう。さあ1塁に同点のランナーを許しています。バッターボックスには清水。まあ、状況的にはエンドランも考えられますね。バントしました。サードが取る。一塁へ。アウト。ワンアウトです。送りバント成功です。ワンアウトランナー二塁となりました。さあそして打席には谷内が入っています。さあワンアウトになりましたが一打同点という場面です。ここはしっかりしのいでこのリードを保っていきたいですね。なるほど、そうですよね。変化球打った。一塁アウト。ランナー二塁はそのままです。さあそしてバッターボックスには西川が入ります。さあ2アウトながらまだピンチは出していません。まあここも先ほど同様にしっかり抑えてくれれば大丈夫ですね。なるほど、そうですね。ファウルです。バッターボックスの西川、今シーズン得点圏での打率は3割2分7厘と。このピンチ空振り三振に切って取りました。アウト。3アウトです。ピンチを切り抜けました。ご覧いただきましょう。最後は三振で同点のピンチをしのぎました。自信を持って投げ込んできましたよね。はい、3回表のピッチングですが、2アウトランナー2塁というところまで行ったんですが、最後西川選手をね三振に打ち取れたんでよかったかなと思います。では4回表のピッチングやっていきます。はい、は4回の表追いかけるファイターズの攻撃。バッターボックス近藤、先打ちました。ピッチャーが取る。アウト。ワンアウト。バッターボックスには3番太田。先ほどの打席最後は見逃し三振に倒れています。打ちました。いい当たりだ。ポール際切れました。入っていれば同点というところでした。インサイド落ちました。切れました。ファールボールです。まあ、ここは抑える自信があるなら勝負してもいいですよ。なるほど、そうですか。変化球で空振りを取ります。4番バッター中田、先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。ここもしっかり抑えたいですね。そうですね。2アウトランナーありません。打ちました。セカンド取る。一塁アウトで3アウトチェンジです。はい、4回表のねピッチングですけど、まあ、とりあえず三者凡退で抑えることができました。ね、5回の表もしっかり三者凡退に抑えたいと思います。ではやっていきましょう。小宮山さん、回は5回です。この5回というのはピッチャーとしてやはり一区切りになりますよね。そうですね、余計なこと考えがちになるイニングですからね、気をつけた方がいいですよね。そうですよね。白星というところもちらついてきます。引っ張った。打球はレフトへ。レフトが取りました。ワンアウトです。6番バッター万波、先ほどの打席はショートゴロ、併殺打となってしまいました。まずはワンアウトを取っています。今日の先発ピッチャーはイーグルスが早川、そしてファイターズが有原、この2人の投げ合いとなっています。変化球が低めに外れます。空振り三振。バッターは7番ワンボーロン。まあ、さっきはストレートを打たれましたから、ここは変化球中心で考えた方がいいかもしれない。打ちました。サードが前に来る。ファウルです。さあ3球目は何か。打ちました。取った。一塁送球。一塁アウト。3アウトです。はい、5回の表のピッチングもなんとかね三者凡退で抑えることができました。ちょっとここまでのピッチングの、ね、途中経過を言っておきますと、投げた球数が52球、被安打が2本、奪った三振の数が7ということで、2桁多分いけると思います。頑張ってね、
2桁奪三振目指して頑張っていきます。では6回の表のピッチングやっていきましょう。今日は立ち上がりからコントロールが安定しています。球種の割合はご覧の通りです。楽天生命パーク宮城からお送りしていますゲームは6回の表に入ります。追いかけるファイターズの攻撃、バッターボックス清水。イーグルス1点リードで迎える6回です。いやー、角度のあるクロスファイヤーいいですね。インローのストレート、力の変化球空振り、まず1つアウトを取りました。打順は9番ヤッチ。先ほどの打席はピッチャーゴロに倒れています。初球打ち、わずかに右に切れました。ファールボール、低めの変化球です。またファウル、まあ、次の球もストレートはありですね。なるほど、さあどう来るか。変化球で空振りを取ります。打順はトップに帰って西川。先ほどの打席は同点のチャンスだったんですが、最後は空振り三振に倒れています。ツーアウトランナーありません。ファウルになります。インコース詰まりました。ここは打ち上げています。セカンドが落下点に入ります。浅村が抑えて3アウトチェンジです。はい、6回の表、2者連続三振含むね、三者凡退でまた抑えることができました。さああと1個で奪三振の数を2桁なんで、頑張ってねやっていきたいと思います。では7回の表のピッチングやっていきます。小宮山さん、ここまで無失点、見事なピッチングが続いてますね。まあそうですね、もう本当に計算通りのピッチングと言っていいと思いますね。どこまでこの投球続くんでしょうか。ファウルになります。変化球空振り、ワンアウトです。これで10個目の三振を奪いました。さてここはどういうピッチングになるんでしょうか。まあそうですね、やはり長打は避けたいですから、高めを少し見せつつも要所は低めを攻めることになりますね。うん、そうですか。さあバッテリーどう組み立ててくるのか。痛烈、切れました。ファールボール、ノーボールツーストライクです。インサイド落ちました。ここもファールです。打ちました、ヒットになった。これで8試合連続安打。ワンアウトランナー一塁となりました。厳しいコースだったんですが、うまく打ち返されてしまいました。厳しいコースはついていったんですけどね。バッターボックスは4番中田。先ほどの打席はセカンドゴロに倒れています。初球打っていった、わずかに左に切れました。ファールボール、変化球外れました。さあ追い込みました。まあ、次はボールでもいいわけですから、外に逃げるボールを引っ掛けさせたいです。振っていきましたが三振、ツーアウトになりました。ランナー一塁はそのままです。バッターボックス渡辺、先ほどの打席はインサイド打った、ショート取った、一塁送球、一塁アウトでスリーアウト。はい、7回表のピッチングですけど、ね、太田選手に結構難しいコースでストレート投げたんですけど、打たれちゃいましたね。でも、7回表のなんとか奪三振の数が2桁超えたんで、今度はね完封目指して頑張っていきたいと思います。では8回の表のピッチングやっていきます。8回の表、追いかけるファイターズの攻撃、バッターボックスは6番万波。先ほどインサイド打ち上げました。左中間へ打球伸びる、レフトが取りました。バッターは DH、 ワンボーロン。先ほどの打席はサードゴロに倒れています。早川、まずは先頭バッターを打ち取っています。外へのカーブ外れました。低いところへ決めてきました。ワンボールツーストライク、緩いボールを持ってきました。インコースファウル、変化球で空振りを取ります。打席には8番バッター清水。先ほどの打席、最後は空振り三振に倒れています。ここもしっかり抑えたいですね。そうですね。ツーアウトランナーありません。打ちました、これはセカンドライナー。
はい、8回の表のピッチングですもですが噛んじゃった。なんとかね三者凡退抑えることができました。さあ、最終回もねしっかり締めて久しぶりに完封勝利あげたいと思います。ではやっていきます。さあマウンド上は早川、無失点の好投でここまで来ました。小宮山さん、この回を抑えれば完封勝利です。今日は非常にテンポのいいピッチング見せてくれてますよね。そうですね、あと1イニング頑張ってもらいたいですね。ベンチの期待に応えられる。打ちました、ワンバウンドヒットになりました。先頭バッターを出してしまいました。ノーアウトランナー1塁です。バッターの西川、ここ5試合で打率は2割を切っていますが、ちょっと調子を落としているんでしょうか。引っ張った、銀次、2塁へ、2塁アウト。さあこの終盤で1塁にランナーを背負います。バッターは近藤、そして塁上には俊足の西川。ピッチャーとしてはランナーに彼がいると投げにくくなりますからね。インサイド弾き返した打球はセンターへ、センター掴んで2アウト。3番バッター太田、先ほどのヒットはいい当たりでしたから、ええ、引っ張った、サード取った、一塁送球、これで3アウト。試合終了になりました。今日は見事な完封で白星を挙げました。楽天イーグルスが相手打線を完璧に抑えて勝利しました。西さん、エース。はい、ということで、見事早川投手、16勝目を挙げるとともに、久しぶりの、完封勝利をね挙げることができました。ではちょっと成績見てみましょう。9回、を投げて、30人の打者に対して投げた球数が96球で、打たれたヒットは4本で、奪三振が12個ということでね、十分だと思います。で、防御率が 0.26 ね、また少しずつ防御率も減ってきております。さあ、なんと奪三振の数が150を超えたそうです。はい、見てください、16勝無敗、防御率 0.26、 奪三振161個、おお素晴らしい。ではね、今 2.5 ゲーム差か、日本ハムとの3連戦最終戦ですね、ちょっと見ていきましょう。さあどうだ、おお勝った、よしよしよし、結構サヨナラ勝ちとか多いな。はい、そして、ここは自由行動日となってますのでカットしたいと思います。ではカット。はい、ということでね、ロッテとの連戦ですね、やっていきましょうか。はい、では初戦どうかな。ただいま4連勝中でございます。おお素晴らしい。さあチームなんと5連勝です。調子上がってきましたよ。さあ首位と 1.5 ゲーム差、2位とは 0.5 ゲーム差。さあ2位浮上なるか。おお同点、まあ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 いいでしょう。はい、で今今度はオリックスとの、連戦ですね、ちょっと見ていきましょうか。さあ勝ったら2位です。おお勝った、結構僅差の試合が多いですね。さあオールスターのファン投票最終結果ということで、先発投手部門は早川投手が46万票を集めてトップでございます。もしかすると全体でもトップかな。はい、パリーグの、最多得票ですね。セリーグでも、あ、セパ合わせて最多得票ということで、やったぜ。はい、46万4175票を集めましたと。はい、といったところでね、ここまでお送り してきましたが、いかがでしたでしょうか。ただいまチームはですね、首位と 1.5 ゲーム差でございます。ね、この調子でいくともしかすると、ね、逆転優勝、逆転リーグ優勝あるんじゃないかと思いますので、皆さん、あと今年、今日合わせると2回の、まあ、動画になるんですけど、よかったらこの
早川隆さんのスタープレイヤーシリーズの応援よろしくお願いします。多分来年もあと、そうだな、来年1月か2月ぐらいまで続くと思いますけど、応援よろしくお願いします。でちなみに来年のそのなんていうんですか、このゲーム内で1年が終わったらこの早川隆さんのスタープレイヤーシリーズはね終了したいと思います。でまた別のスタープレイヤーの動画を上げる予定ですので、よかったらそちらもよろしくお願いします。はい、ということで、今回はこの辺でね動画締めたいと思います。この動画面白いな、いいなと思ったらチャンネル登録高評価の方よろしくお願いします。コメントもどしどしお待ちしております。それでは皆さん、また次回の動画でお会いいたしましょう。ここまでご視聴してくださった皆さん、ありがとうございました。それでは皆さん、さよなら。